みんな動画相談のコーナーようこそ。たくさんコメントありがとうね。次回の続きだよ。早速行ってみよう。カウント名ゆうた小林さん。僕はサッカーやってるんですが、先輩僕のでいじめてきます。具体的には僕のことを呼びつけて暴力を振るったりしてきます。その他にもいろいろしてきます。特に何かしたわけではないです。コーチに行ってもコーチはその先輩を気に入ってるので軽く注意するだけです。ヘタレさん、アドバイスください。お願いします。まずその先輩はクソだね。クソ、ゴミ以下の人間なんで、なんでその人があなたをいじめてくるかっていうと、そういった多分自分に自信がない。自分より弱い後輩を見つけて、俺超かっけえ。とか思ってる。ただの雑魚なんで、で、そいつは、まあサッカーで結果を出すこともできないし、このコーチもはっきり言って、まあクソとは言いませんけど、まあ大した人間ではないです。単純に揉め事とかこうチーム内であって、そこであーとか火をつけたくないだけ。本当はコーチってのはそういうのをまとめるのはコーチであって、サッカーの技術を教えるのはコーチってだけじゃないのに、そういうこともできない。何ビビってんだよって感じなんで、小林くんは先輩になっても後輩をいじめたりしない、コーチになったらちゃんと責任感を持つ、そういう人になって素晴らしいサッカー選手になってください。頑張ってね。ヘタレな動画相談。カウント名、秋元翔さん。高1で男子です。中学は野球やっていて、高校ではやらない気です。ですが、部活に入ろうと思ってるんですが、今のところ、女子ホッケー部かソフトボール部のマネージャーやろうかと思ってるんですが、先生には帰宅部より部活に入った方がいいぞと言われていて、でも自分が動くのはもうやめたいです。文化系言われたいないです。部活のことで何かアドバイスだったらお願いします。本当悩んでいます。どうしたらいいでしょうか。答えも出てるんじゃないですか。女子ホッケー部かソフトボール部のマネージャーやろうと思ってる。もうそれでいいじゃないですか。先生が何言おうが、親が何言おうが、自分がやりたいことを突っ走ってやって、でもマネージャーって素晴らしい仕事だしね、こう。選手をサポートするっていうね、素晴らしい仕事なんで、ぜひぜひ最高のマネージャーになってね。ヘタレな動画相談。SF ミニさん、動画相談です。友達のことは大好きです。でも自分のどこかで友達を嫌いなところがあります。どうすればいいでしょうか。あ、もうこれはその通りですよ。友達ってね、もちろんいいとこあって、やっぱ嫌なところもあるわけですよ。人間完璧じゃないから。俺だってそうだよ。好きなところと嫌なところも全部含めて好きになれるようになったらどうでしょうか。ヘタレな動画相談。マリサ・マンティさん、僕の話ではないのですが、自分的にすごい悩んでいます。だいぶ前からなんですが、僕の友達の P 君が優しいバカだから周りに流しやすいです。特にひどいことは彼の貸し借りで、 P 君はよく人におごってあげちゃうことが多いんです。 P 君には2、3万貸したと言ってます。さすがにそれはやばいと思ったので、 P 君に今までの分返してほしいと言いましたが、レシートよこすなんて証拠を欲しがります。その T 君は今まで普通に仲良かったですが、タッチューと絡み始めてから関わっていません。これはマイフレンドの話ですが、相談に乗ってほしいです。すいません。 P 君はね、人におごっちゃダメなんですよ。例えば男とかでもね、こういろんな女の子に調子こいておごっちゃう人とかいるんだけど、結局そういうことやってると ATM にしかならないんで、もうこれからは怒らないで、 T 君があだこうだ返せとかいうのはもういいよ。怒った金なんてもういいよ、くれてやれって感じで、これからはもう人にそういう風に怒らない、それだけじゃないでしょうか。頑張ってね。ヘタレな動画相談。直樹2002さん、相談です。学校では地位が低くていじめられたり、話に乗ってくれないことがあります。学校では3番目に身長が高いのに屈辱を感じています。どうにかして地位を上げたいです。誰かアドバイスください。この動画を見て少し元気が出ました。ありがとうございます。地位ってのはさ、自分の中で俺はもうかっけえだと思ったら、それもかっこいいからさ、あんま周りとかの地位とか気にしないで頑張ってみたらどうでしょうか。ヘタレな動画相談。林洋さん、動画相談です。これからスケボー始めると思ってるんですけど、親や友達は反対してます。どうしたらいいですか。やれ。ヘタレな動画相談。アイラクビデオさん、今日友達と喧嘩したんですが、内容がラップの考え方の違いについてです。友達はラップにオートチューンを使うラッパーが嫌いみたいで、僕はラップの服にオートチューンを使うラッパーさんたちが好きなんですが、ヘタレさんはどう思いますか。俺はどっちもありだと思う。俺は基本的に自分の声をオートチューンしないけど、 T-Pain とかもいるしね。俺が好きなのはオートチューン使わないようなラッパーだけど、でもさ、友達とそうやってさ、考え方の違いでぶつかって喧嘩するってことは、そこに愛があるが、こうやってバシバシぶつかるわけだから、ぜひその友達とお互いの考え方認め合ったらどうでしょうか。オートチューンもありなんじゃない。でもオートチューンじゃない方もいいんじゃない。で、まあ喧嘩したんだったら、ごめんね、悪かったよ、みたいな感じでやって、それが B-Boy のスタイルだぜ。ヘタレな動画相談。ってことで今日たくさんコメント来たね、ありがとう。動画コメント何でもいいんで、俺でよかったら答えられて、よかったらコメント下に残してください。ってことで、明日からまた8時いろんな動画出していくからよろしく。ってことで、また会いましょう。ピース。ヒップホップステーションアップしたぜ。女性ゲストで超緊張したぜ。下にリンクあるから見てみてくれよな。それでは皆さん、 YouTube 用で大画面で、老若男女も大歓迎で、背を流れも大賛成で、 YouTube 用で大画面で、老若男女も大歓迎で、背を流れも大賛成で。